Finetune Radio with Rachel Chan。 こんにちは、レイチェルちゃんです。今日のテーマは、これを手放すと幸せになってしまう7つの癖です。7つの癖に絞り込んだんですけども、いろいろと他にもたくさんあります。中でもこれはシンプルに単純に気づくとすぐに人生変わってきますよっていう7つに絞り込みました。で、これを手放すことができたらすぐに人生が変わってくるんですが、意外と意識せずに、無意識にやっていることも多かったりするんで、シンプルなもののように聞こえるんですけども、長年ねやってきた、長年持ってきた思考の癖だったりもしますので、意外と侮ることができません。ただこれを手放すことができたら、もうスムーズに人生が展開するし、もっともっと本来の自分の受け取るべき幸せを引き寄せられるっていう内容です。さあ、7つの癖のうち1つ目は思い込み。これは信念とか観念とかね、英語で言うと belief system、 ずっと長く信じてきて、なので意識せずともそういうもんなんだっていうふうに思い込んでるもの、いろいろありますよね。社会的にとか文化的にとか歴史的にとかね。例えば男はこうあるべきだとか、女はこうだとか、夫婦関係でも旦那さんが働いて奥さんが家事をするとかね、いろんな多様性に満ちたパートナーシップも登場してきてますけども、圧倒的に一般的にまだまだ奥さんが働いていても家事も育児もしているっていう声も聞いたりしますし、またその逆の思い込みもありますよね。この旦那さんがやってらっしゃるケースとかもあるとは思うんですけども、それぞれね、どういう思い込みがあるかっていうのは文化だったり世代だったり育った環境によって全然違ってきますけども、こういった思い込み、長女はこうだとか長男はこうあるべきだとか、何々すべき、こうあるべき、何々しなくてはいけない、例えば進学するべきだとかね、これも家族間で受け継いできた思い込みかもしれないですよね。学校では友達が大勢いるべきだとかね、これも思い込みなんですよね。大勢いる必要は特になくって、誠実な、ね、この自分に合った友情が育めればいいわけで、合わない人と無理に大勢ね友情を育む必要もなくって、これも引き寄せに反しますもんね。本来の自分のバイブレーションだったり、自分に合った気の合わない人と一緒に仲良くしなきゃいけないっていうのも完全な思い込みですよね。あとは例えば学校だったり職場で賑やかにみんなと一緒にランチを取らなきゃいけないとか、それも思い込みですよね。一人で公園でねリラックスしてたっていいわけですよね。みんなとコミュニケーションを上手に取らなきゃいけない、それも思い込みですよね。上手である必要はなくて、誠実であればいいわけですもんね。コミュニケーションが下手だったとしても、心がこもっていて誠実であれば別にそれはいいわけですから、コミュニケーションが上手である必要があるっていうのも完全な思い込みですね。あとはいろいろと医学的にも社会的にも今現在の技術とかテクノロジーで思い込まれているもの、思い込み、信じられているもの、信念っていうのもたくさんありますよね。そういった自分の引き寄せに得にならない信念、自分が自由に生きるのを制限する観念、信念、思い込みっていうのは気づいたら手放した方がいいですね。で、どうやったら気づけるのか、この思い込みっていうのは長年信じてきてるものだったりしますので、信念も観念も外側から違う視点で見ない限り気づけなかったりするんですね。じゃあ
例えば一般的にまだまだ、女性が家事をするべきだっていうふうに、世代的にも世代にもよると思うんですが、ちゃんと3食作るべきだとかね、家事をするべきだっていうふうに思い込まれている文化だと、それが罪悪感となって、あ、私全然できてないとか、ちゃんとできてないって思う思い込みがある方、罪悪感をね抱えてしまう方もいらっしゃると思うんですけども、じゃあ一歩外に出てみて、じゃあ家事一つ取ってみると、お料理にしてみましょうか。海外でそこまで日本人のようにしっかりとお家でご飯を作るっていう文化は意外と少なかったりするんですよね。アジアの方でも、例えば中国本土でも、一緒に旦那さんも奥さんも働いてることが増えて、働くことが増えてくると、外食、全部外食ですっていう方も多かったり、あるいは外食のお値段が安かったりすると、ほとんど家で作らず、朝ごはんも朝一で食べたりとか、朝ごはんに、ね、おじやの美味しいあのコンジとかね、美味しいお店いろいろあると思うんですけど、そういったところでみんな朝ごはんを食べたりするとか、欧米もそうですね、奥さんが作るとかではなく、例えばアメリカの例で言うと、旦那さんも奥さんも働いてるケースが多い。その中で旦那さんも奥さんも半々なんですね、家事を。で、うちの、義理の兄の話をすると、アメリカ人なんですけども、うちの姉も働いていて、で、家事も育児も本当に半々なんですよね。むしろ旦那さんがやる場面もの方が多いかなっていう分野もあったりするんですけども、そんな中で、じゃあ双子の姉がお友達と出かけるときにご飯作っていこうかなと思って、ご飯準備していこうかっていうと、義理の兄は夫の、ね、姉の夫は旦那さんはですね、なんでそんな作るんだ、僕は子供じゃないんだぞと、ちゃんと自立した大人なんだから、ご飯ぐらい作るさって言って、子供のためにも自分のためにも自分で作るんですね。で、家族が全員揃ってても、洗濯とか掃除とかご飯も全部50-50なんですね。平等にやっている、寝かしつけも当然そうだし、なんでそういう文化に育っていると、意外と、あ、なんで日本の文化だとこういうふうに思い込まれてるけども、果たしてそうなんだろうか、そうある必要は、そうしなきゃいけないことはないんだなって思いますよね。なんでいろんな視点で、必ずしも今信じてきてることが真実ではないと、そうあるべきことではないと、やらなきゃいけないことはないんだっていうふうに気づくことができたら、自分を責めることもなくなりますし、この家事とか休んだり疲れてる時は、ね、休んだりしても罪悪感を持たずに済むので、もっと幸せを引き寄せやすくなるっていうこの順番ですね。なので思い込みだったり、自分の得にならない信念観念を手放すには、まず気づいてあげる、気づくためには違う視点で見るっていうことですね。さあ、これを手放すと幸せになってしまう7つの癖。 No.2、 ネガティブな期待。これは思い込みとセットにして考えるといいと思うんですけども、ネガティブな思い込み、自分を制限するような思い込みを持っていると、ネガティブな期待をしてしまうんですね。どうせ私は女だしとか、俺は男だからこうしなきゃいけないとか、大黒柱であらねばいけないとかね。その思い込みを持ってると、自分は家族がいるからきっと自由な人生を送れないとかね、そういうネガティブな期待を持ってしまうことがありますよね。なんでこれはセットで考えてください。どんなものがネガティブな期待かというと、他にはパートナーシップで、過去にダメンズと付き合ったことのある方は、男は不誠実だっていうネガティブな期待を持ってしまう。このネガティブな期待っていうのは、引き寄せにおいてとってももったいないんですよね。
期待した通りに引き寄せるので、引き寄せの法則っていうのは自分のフォーカスしたものが引き寄せられるというシステムですので、認識したもの、意識を向けたもの、焦点を当てたものですよね。フォーカスしたものが引き寄せられてくる。さらにそこに思い込み、信じていること、期待していることっていうのが加わってきてしまうんですね、要素として。なんで本当は幸せなパートナーシップを望んでいるのに、どうせ男は不誠実だっていう思い込みやネガティブな期待を持っていると、これが抵抗となって幸せを受け取れなくなる、引き寄せられなくなってしまうので、この思い込みだったり、思い込みから来るネガティブな期待っていうのは幸せになるためにとっても、まあ、厄介な癖なんですよね。なんで手放した方がいい、トップ2にこれを据え置いたのはそういう理由です。他にどんなネガティブな期待があるでしょうか。ネガティブな期待といえば、自分はパソコンとかテクノロジーに弱いからどうせやったってわからない、そういうネガティブな期待がある人は調べても堂々巡りでどうせわからないっていう期待を持っているので、ネガティブな期待をしているので、本当にその通り情報が入ってこないように自分をプログラミングしてしまうんですね。ネガティブな期待の逆はポジティブな期待です。じゃあどういうものか。きっとうまくいく、きっと大丈夫っていう気持ちが和らぐ期待ですよね。ネガティブな期待を持っているかどうか、これも長年やっていると思い込みだったり信念だったり観念のように気づけなくなってきて麻痺してしまうケースがあるんですね。なのでこの麻痺してる状態だとなかなか気づけないので、じゃあどういうふうにして認識気づくことができるかというと、心地よいか心地よくないか自分の感情が教えてくれるので、自分の心の声にもう少し耳を澄ましてみる、これを日常で練習していく。さらにいつも口を酸っぱくしていっている瞑想をすることによって、瞑想というのは思考を休めることによって自分の本来のバイブレーションのところに高い愛と感謝の感情のところですね、そういった高いところに自分を一度チューニングする、楽器のチューニングのように一回整えるっていうことなんですね。で、その状態を知るとずれた時の感覚がわかるんです。ネガティブな感覚がしっかりとするんですね。で、ネガティブな感情っていうのはインジケーター、自分本来の姿から本来のこの自分から離れましたよと教えてくれるのがネガティブな感情なんです。ただこのネガティブな感情もずっとその中にいると、ま、ぬるま湯って言ったりもしますけども、麻痺してきてしまうんですね。めちゃくちゃ痛くない限り、めちゃくちゃ辛くない限り、もう体調を壊して、ね、病気にならない限り気づかなくなって麻痺させてしまう、マイルドなネガティブ、まあ、それなりのネガティブも麻痺させて、で肩こりが全然わからなくなる、痛くもなくなるっていう状態に心もなってしまうんですよね。で、それを取り戻すためにさっき言った瞑想だったり、こういう思い込みはないだろうか、ネガティブな期待をしてないだろうかっていうのを感情が教えてくれるので、まずは自分の感情、心の声に耳を澄ます、そして瞑想をして、感覚のブレをしっかりと早い段階で気づけるようになる、それを取り戻す、その感覚を取り戻すことですね。さあ、これを手放すと幸せになってしまう7つの癖 No.3、 3つ目は自分は二の次。このね、自分は二の次、特にご家族がいらっしゃったりすると家族を優先にしてしまう。いつも言っているコップの水、自分のコップの水を満たしてから溢れ出たこのもので、溢れ出た愛で
周りを幸せにするっていう順番なんですよね。このコップが満たされてないのにあげようとすると、自分のエネルギーも満たされてないのに、まあ、コンセント挿してないのに掃除機をかけてる状態で、朝から晩まで掃除機かけてるのに綺麗にならないし疲れるわって、あ、コンセント挿してないじゃんっていうことなんですよね。なんでまずは自分が愛のコンセントを挿し、安定させて愛のチャンネルに合わせて愛のサングラスをかけてこそ誰かのためになれるっていうことを改めて思い出してください。なんで自分は二の次ではなく、自分は一番、自分ファーストです。で、これは自己中でも何でもないんですよね。これを自己中心的に思われるんじゃないかとかね、非難されるかもしれないっていうのは捨ててください。自分は自分を大事にしてこそ相手を大事にできる。自分を犠牲にして相手を、ね、相手に何かをするっていうのは、相手のためにもならない。本当の意味、真実の意味で相手へのギフトにはならないんですよね。相手が自分のコンセントを持ってるのに相手にしてあげてしまうってことは、相手のパワーも相手の力も奪ってしまうことになりますので、まあ、相手のためにならない。ですからまずは自分が自分のコンセントを挿して自分を満たすんだっていうことをまずやる。これが大事。で、その姿を周りに見せることも周りの方、大切な人のためになるので、決して自己中ではないんです。なので自分を一番にする。自分を一番大事にして、その愛で大事にしてるからこそ、愛のチャンネルに合わせられるんですけども、その愛のチャンネルに合わせた状態でアクション、行動を取ると、とてつもないパワーが得られますし、ギフトとなります。この愛のチャンネルでに合ってない状態、愛のコンセントから外れた状態でどんなにアクションを取ったとしても、それは真の助けにもならないし、真の本当の意味のギフトにもなりません。なのでこれを手放すと幸せになってしまう7つの癖ナンバー3、自分は二の次という思考を手放すです。これはね、もうずっと誰かを優先してきた人からするととても大変なことなんですよね。心のもうずっとその思い込みとこの癖でやってきてしまっているので、相手にしてあげて自分が初めて、なんか相手に尽くして幸せを感じるタイプの方は、ぜひここね、要チェックですので、手放した方が本当の意味の幸せを受け取ることができます。なんで、これをどういうふうに手放していくかっていうと、今日ご飯何にするっていう会話をね、家でするとしたら、相手が食べたいものをずっと作ってきてる可能性が高いんですよね。自分は二の次タイプの人は。なんで自分は何が食べたいかですよね。あと例えばお菓子作りが好きな人は、相手のために作ってあげたいなっていうね、インスピレーションの方が多かったりするんで、自分のために作ってみるっていう練習をしてみる。これいつも心を鬼にしてっていう風なね、心を鬼にして自分に優しくするっていう不思議な使い方をしてますけども、それぐらい強く、えいやって意識しないと、人に尽くすことを優先するタイプの人は、なかなか自分を優先できないんですね。なんで、あえて普段使わない使い方で心を鬼にしてっていうのを、私は日本で育って日本の文化で生きてきた人に対しては、特に心を鬼にしてっていう表現をあえて使っています。なんでぜひ自分が何をしたいのか、自分は何を食べたいのか、自分は何が好きなのかっていうアンテナをもう一回取り戻して、それを研ぎ澄ますっていう練習にしてみてください。なんで相手に聞く癖があった人、どっちでもいいよっていうね、
何食べたいあなたはって聞く癖がある人は、ぜひ自分は何をしたいのか、自分は何を食べたいのか、それを自分に問いかけてみる。その癖をつけてみてください。自分は本当に生きたいのか、 200% 自分は生きたいのか、ぜひ自分に問いかけてあげてください。さあ続いて、これを手放すと幸せになってしまう7つの癖、4つ目は他の人からの評価を気にしてしまう人。だから他人からの評価を手放すっていうことですね。これもさっきの愛のコンセントと一緒で、他人から評価してもらって初めてなんかバッテリーチャージできたみたいなね、その思い込みがある方は要チェックです。他人からの評価で自分が落ち込んだり一喜一憂してしまう方、ぜひこれを手放してください。他人からどう思われてもいいぐらいの気持ちでいけた方が幸せになれますね。で、一見ね、他人からの評価を気にしないってなると、もう好き放題やりたい放題、自分がダメになっちゃうんじゃないかって勘違いしてる方もいらっしゃいますけど、そうじゃなくて、自分で自分のコンセントを刺す、自分でできるんだと、他人からその評価を得る必要ではなくて、むしろ自分が自分と一致すること、自分本当の自分と調和することが一番なんですよね。コンセントに刺す、だから他人からの評価で埋めようとするのが幸せではないっていうことを改めて認識してください。これね、私も他人からの評価って、もちろんね、メディアでのお仕事をしてきましたので、気にしてしまうような環境にいました。 SNS もそうです。生放送とか ラジオもテレビも視聴率っていうのがあります。聴取率っていうのがあります。レーティングですよね。どれぐらいの人が聞いているか見ているかで、その評価っていうのも、最近は昨今だとソーシャルメディア SNS で感想がいっぱいね、 Twitter もインスタもやってますし、まあ、Facebook もやってますし、YouTube もそうですよね。そういう他人からの評価っていうのが目につきやすい時代だからこそ気にしてしまうんだけども、実はそこではないと。そもそもコンセントは自分で刺すものだし、評価を下してる人たちも必ずしもみんながみんなアライン、まあ波動のバイブレーションの高いところに安定してる人たちかというと、そうではない。で、過去の動画でアラインしていない人からの評価、アラインしていない人たちの言動だったり評価は気にする必要ないっていう動画もアップしてますけど、まさにその通りで、コンセントを挿していなくって愛のチャンネルに合わせてない人の言葉を自分が受け取る必要はないんですね。なぜなら、例えば低いバイブレーションのところでその人たちが愛じゃない恐れだったりね、低いところで低い視点で見ていて、そこの視点に自分も下がる必要はないんですね。受け取ってしまう、その評価を受け取るってことは自分は低いところに行ってしまうので、自分が低く同じところに同じ土台に上がる必要はないんです。自分は高いところで安定させてればいいんですね。で、高いところに安定させることができたら、どんどんと受け取れます。幸せになれる引き寄せがスムーズになってくるんで、もっともっとこの他人からの評価も気にしなくなってくる。で、高いバイブレーション、安定して愛のサングラスをかけてると、そういった他人の評価も気にならなくなってくるっていう、まあ後からついてくるものではあるんですけども、他人の評価がつい気になってしまうっていう方は、それを手放す、早い段階で手放した方が、自分の受け取り引き寄せるスピードとか、この自分の望むものが自分の手元にやってくるっていうね、実現するのももっと早くなりますので、こういった思考が邪魔してるんだよっていうことを
気づくことが第一歩なんですよね。気づきながらやってしまっている場合は、あ、自分の癖なんだろうなって、自分の癖なんだなっていうことが分かりますので、改善する余地はあるんですね。気づかないで無意識にずっとやってしまう場合は、なんでだろうなんでだろうって思いながら、人生ってこうだよね、こんなもんだよねって、いいことの次には悪いことがやってくるよねっていう間違った思い込みと間違ったネガティブな期待を持ってしまったりしますので、ぜひこのね、他人からの評価、他の人からどう見られるかっていう評価を手放してあげると、随分と自由になるし、抵抗の思考がない分もっと受け取りモードになれます。さあ、これを手放すと幸せになってしまう7つの癖 No.5、丸々してもらいたかった。これが口癖の人周りにいませんか？本当はこうしてほしかったなとか、なんかいただいたものとかレストランとかで何かしてもらっても、いや、これじゃなくてこれが食べたかったんだよねとかね、何々してほしかったんだよねっていうね、この癖も手放すともっと幸せになります。この何々してもらいたかった、してほしかったっていうね、言葉、まあ他の表現もあると思うんですけども、これっていうのは相手がしてくれたとしても受け取れていないっていうことなんですね。何かをしてもらっても感謝ではなく不満をすぐ漏らす人、無意識に漏らしてしまう人は受け取れていないっていうことなんです。なので、100のうち、いくつか、ね、0ではないわけですね。もらってるはずなんです。何らかのものを。何かしらのものをもらってるはずです。0では決してないわけです。もしかして、90ぐらいもらってても、こうして欲しかった。100以上もらってても、こうしてもらいたかった。200もらってても、不満を漏らす方はいらっしゃるんですよね。で、それってすごく悲しいことでもあるし、このギブしてる人からも受け取ってもらってないなっていうのは悲しいことだし、ご本人にとっても悲しいことなんですね。なぜなら、この欠如、もらってない、何々がない、足りない、してもらってないっていうね、何々してほしかったっていうのはないって言ってるようなことなんですね。ないを発信しているので、バイブレーション的にはないが戻ってくるんです。なので、何々して欲しかったのになっていう、何々してもらいたかったのになっていう口癖の人は、引き寄せ、ネガティブな引き寄せをしていることが多々あります。逆に感謝する癖の人ね、 ありがたいなとか、嬉しいなって、本当にちっちゃなことでもありがたいなって思える人、日常当たり前のようなことにも感謝できる人、例えばサービスエリアでおトイレ掃除してくださってる方々ね、女性の方々にありがたいなと思えるかとか、レストランでお水が出てくるの遅いなではなく、お水が有料の国が多いんです。日本で無料でお水が出てくる、しかも飲み水が出てくるっていうのはありがたいことなんで、お水が出てこないお店もあるし、出てこない国も方が圧倒的に多いと。そう考えると、お水持ってきてくれた時に、あ、ありがとうございますって、遅いなではなく、ありがとうって思えるかとかね。屋根のある家に住めているっていうのもありがたいなとか、例えば、お給料が低いな、もっと欲しいのになではなく、あ、お仕事、このご時世でお仕事あるってありがたいことだなって思えるか。この道徳的に感謝できる人が偉いではなく、まあ、その人ができてるできてないではなく、引き寄せ的にはありがとうって受け取れて感謝できてる人はそれを引き寄せるんですね。ありがとうをもっと引き寄せる。何々してほしかったな、何々してもらいたかった、もっとこうだったらよかったっていうのはないを引き寄せてるんです。改善してほしい、こうしてほしい、何々してほしくないってね、
パートナーとかにこれやってほしくないんだけどって気持ちをぶつける、一見そのぶつけてすっきりするかもしれないんですけど、してほしくないを引き寄せてしまうので、引き寄せ的にはもったいないんですね。これを知っててやるのと知らないでやるのはさっきも言ったように全然違いますので、まずはあ、そうなんだっていうのを認識する、受け取ってもらうところからスタートしますね。さあ、これを手放すと幸せになってしまう7つの癖、6つ目、 Number 6、 我慢。自分が我慢してしまうこと、本当はしたいのに我慢する、本当はやりたいのに我慢する。まあさっきね、家族を優先して自分は我慢っていうところにも似てるんですけども、やりたいことを我慢するっていうのは本当に意外と、我慢は美徳っていう文化に生きていると我慢が悪いことではないっていうふうに思ってしまうかもしれないんですけど、我慢は大きな抵抗なんですよね。で、我慢を続けていると例えば体に湿疹ができたりとか病気になったりしてしまうぐらい影響力は実はあるんですね。だから我慢、やりたいことは我慢しないですね。で、やりたいことを我慢するのと言いたいことを我慢する、その言いたいことを言うっていうのは大事なんですけど、そこで引き寄せの得になる言い方と考え方ですね。なんで、何が良くない我慢かっていうと、本当は絵が描きたいのに何々をするとか、本当は学校とかで学びたくないのに、本当は絵を学びたいのに我慢して進学するとか、そのやりたいことを我慢ですね。で、言いたいことを我慢するっていうのもちょっとね、似て非なるものだったりするので、ちょっと丁寧に言うと、ネガティブな感情を爆発させるとか、相手にぶつける不満を言うのを我慢するではなく、このネガティブな発言とかネガティブな思考は自分のためにならないんですね。なんで、相手にぶつけても自分の得にならない、自分の健康、癒し、豊かさを受け取れないんで、そこは我慢するんじゃなくてチャンネルを変えるんですね。なんで、我慢してその気持ちがあるのにずっと我慢、不満を言わずに我慢するっていうことではなく、そこはチャンネルを変えるっていうことなので、我慢しなくていいよっていうと、不満も我慢しなくていいとか、ネガティブチャンネルも我慢しなくていいって都合よく捉えてしまう方もいらっしゃるかもしれないです。そうじゃなく、そういう得にならないものは自分でキープする必要はなくて、それはもう手放してくださいっていうことですね。ただ、自分の望むものは我慢しないでくださいっていうことですね。これ似て非なるものなので、自分の望み、願望は我慢しないっていうことです。わかりますかね、この違い。なんで、ネガティブなこの不平不満の視点を手放すけども、望み、自分の夢、やりたいこと、好きなことは手放さずに我慢しないっていうことですね。ここぜひ何度も何度もね、聞いてみたり、いろいろとね、学んできて、皆さんもどういうことかなって、言葉ではなく感情で教えてもらえると、さっきも言いましたが、心地よいものは我慢しない。で、心地悪いネガティブなもの、ネガティブな感情を抱かせるものはチャンネルを変えて手放すっていうことですね。いずれにしても、自分がどういうふうに心地よいか、心地よくないかで判断してください。さあ、これを手放すと幸せになってしまう7つの癖。最後の7つ目は、厳しさ。自分にも厳しい人、他人にも厳しい人、自他ともに厳しい人と、自分には甘いけど他人には厳しいって人もいますよね。で、どっちがいいかっていうと、
自分にも他人にも厳しくないのがベストなんですよね。なんで一番良くないのは自分にも他人にも厳しい人、まあ、要は厳しいチャンネルになるなってことですね。厳しいチャンネルにいると幸せな引き寄せはやりづらいです。できないですね。これも大きな抵抗です。なぜなら厳しさっていうのはジャッジメント、相手のことを判断する、批判する、評価する、でそれも自分に対してもそうなんですね。まあ、得てして他人に厳しい人っていうのはそのこうあるべきだっていう最初の一つ目の思い込みがあって、それをその視点で見てしまうんで制限されてしまうんで、自分だろうが他人だろうが厳しいチャンネルに合わせてるのは幸せを阻む行為ですので、まあ、どっちにしろ自分にも他人にも優しく、優しいチャンネルで、自分には優しいけれど他人に厳しいっていうのはミックスバイブレーションなので、これもあまり幸せにはなれないんですよね。なのでどっちに転んでも優しくなるべき、優しいチャンネルに合わせるとより幸せになれるんで、厳しさを手放す、これとっても大事ですね。まあ厳しくなるっていうのは、まあ、コントロール、こうあってほしいっていうコントロールだったりしますんで、過去動画でコントロールを手放すっていうね動画も作ってますんで、よかったらそちらも参考にしてみてください。どうやったらそれを手放せるか、これはもうね愛のチャンネルに合わせるしかないんですね。愛の視点、自分に優しくする、で相手のいい側面を見つける。自分のいい側面を見つける。List of positive aspect ってよく言いますけど、ポジティブな側面を探す。相手もそうだし、自分もそうだし、世の中に対して。つまり愛のサングラスで世の中を見たり、相手を見たり、自分を見る。で、自分に対して厳しくなっていいのかとかね。他人に優しいからいいだろうって思ってる人いると思うんですが、そうじゃなくって、厳しいチャンネルに合わせていたら厳しいバイブレーションに合ってるんで、厳しい引き寄せしかできないんで、自分に厳しくしてもいいっていうことには言い訳にはなりません。なんで自分には厳しいけど相手には優しいっていう人も要チェックです。ぜひ自分にも優しくする、他人に優しくできても自分に優しくできてない場合は、これは真の意味で優しくなれていないっていうことなんで、ぜひ自他ともに優しくなってください。ちょっと長くなりましたが、今日はですね、このあたりでお別れしたいと思います。今日もね、曲を聴きながらお別れスタイルでいきたいと思います。Fine Tune Radio with Rachel Chan. Thank you for listening. Bye for now. Today's song is Maybe Adore Me.